皆さん、ティーインググラウンドのティーマークの使い方、番外編です。このような状況をご覧になったことがあるでしょうか。プロのトーナメントでよくプロゴルファーの方々がたまに見せているこの状況、ティーマーク2つ左右あるうちの左側のすぐ右前方にボールをセットしている選手が何名か見受けられる試合ホールがあります。ここにボールをセットすることによると、ボールをセットするとクラブヘッドがボールに当たってフォロースイングに行くときに、左側へ行くとシャフトがマークに当たってしまいます。したがって必然的に強制的にゴルフのスイング軌道、クラブの作るスイング軌道がインサイドからアウトサイドになってきます。インサイドからアウトサイドになるイコールスイングパスは下から上へのアッパーフローになるわけです。したがってここにセットをしている、ここにセットをした選手はどのような球を打つかというと、イメージは左側へ行かせたくないが1つ、そして球を少し上げたいが2つ、上がりきってから右に落ちていく球が欲しい3つ、したがって左をブロック、左を消してしまうためのティーアップと考えてもらえればいいです。ただし1つだけ皆さんに言っていきたいことがあります。これをやるときはシャフトが折れる可能性がありますからね。ぜひゴルファー保険に入った上でお試しください。まあある程度できるにしか私はお勧めしません。僕は保険に入れないよ、プロゴルファーだから。さようなら。